北海道道東に位置し、世界一級の透明度を誇るカルデラ湖、摩周湖です。秋の湖面に小さな島、カムイシュが浮かびます。カムイシュとはアイヌ語で、神となった老婆の意味です。標高857メートルの摩周岳、人の侵入を拒み続けるこの湖は、今なお多くの人々を魅了しています。秋の霧、あっという間に湖を覆います。冬の摩周湖です。純白の雪と独特の深い青、摩周ブルーが絶妙に調和しています。海抜351メートルの湖岸から急角度で立ち上がる花崗壁、斜度45度の壁が素晴らしい自然を保護するのに役立っています。冬には雪のシャリだけを背景にしたカムイシュが望めます。そして西にはオアカン岳、メアカン岳を望めます。